10月からトラブル続きでご迷惑をおかけしております。前回の動画ではパソコンが壊れてうまく起動しないということをお伝えしましたが、なんと新パソコンもぶっ壊れました。その関係で現在は娘のパソコンを借りて動画を作成しております。と同時期に柴犬豆がヒートを迎えまして、春のヒートの時は喧嘩もせず過ごせたのですが、今回のヒートは春江も豆もいつもより気性が荒くなっておりまして、春江がやたら豆に絡んでいき、まあしつこいこと、豆もやたら春江に突っかかっていくことから、去年のように喧嘩に発展する恐れがあるため、しばらく落ち着くまで隔離することにしました。隔離しておけば比較的落ち着いて過ごせるので喧嘩にはならないのですが、春江はおとなしく従ってくれますが、豆は納得いかないご様子。普段は娘が豆と一緒の部屋で過ごしてくれているのですが、娘が部屋からいなくなるとどうやら寂しくなってしまうみたいで、姉ちゃん来るまで待って、お風呂行ってるから、姉ちゃん帰ってきたら姉ちゃんそっちに行ってくれるって、だからそれまで待ってて。姉ちゃん来るまでだから、一人で嫌なの？一人じゃ嫌なの？ちょっと見えてるからいいじゃん。もうちょっとだよ。お風呂から出たらそっち行くって言ったから、だからそれまで待ってて。しばらくは離れ離れではありますが、また仲良く過ごせるようになるまで、春江と豆がお互い気持ちよく過ごせるように最善を尽くしてあげようと思います。最後までご覧いただきありがとうございます。よかったらチャンネル登録お願いします。